今回が最後だぞ。次からはつまみ出すからな。なんだなんだなんだ、皆さんお揃いで賑やかだね。おう、シン、久しぶりだな。山下 2.5 号さん、また例の男の美学について語ってほしいっす。よし、マグロ、存分に語ってやるぞ。よろしく、俺、シン。ネオです。ミフです。俺の名前は、リー。これはマグロ。マグロ？マグロ。そっか、マグロね。すごくユニークな、いい名前だよね。イエーイ。だよね、マグロくんっていい名前。マグロ、マグロか。いいじゃん、マグロは最高だね。最高だね。だな。よろしくね、マグロ。はい。ショーゴが緊張するの。お買い上げありがとうござい。ショーゴ、ありがとうね。上がってく？
に私の部屋に上がってて。だからね。部屋で待っててって言ったのに。だってただお茶の用意してるだけだよ。見てたって何も面白くないよ。臓器が悪い人間にある特定のビタミン剤を多量に飲ませる。死ぬかもしれないよ。
タミン剤ならごく身近なものだし、親しい人物が勧めても怪しまれることはない。万一多量摂取が死因だということが分かっても、その人の体のためを思っての無心策だという言い訳が成り立つ。しかも憎い相手をたっぷり時間をかけて弱らせてから仕留めることができる。どう？妄想スレスレのところまで考え尽くすんだよ。何が虚構でどこまでが現実なのかわからなくなるまで自分の精神を追い詰めて想像する。激しく人を憎むことが生きるための強烈な力になるんだ。真剣に考えこくってんの。想像よ想像、知的なお遊びじゃん。してたしてた。ここにシワを寄せてこんな感じ。ギュギュギュ。大丈夫だから部屋に行ってて。正午、あのね、ママが死んでから、ママが死んだ後、美佐子は急に変わってしまって、家族が全然それまでとは変わっちゃって、どうしてだかだんだん分かったんだ。美佐子が何を考えているか、何に気がついたか。私ね、多分父の浮気相手の子供なの。美佐子にそんな対応されるようになってから、私も次第に分かったんだ。それまで私にママしか家族がいなかった理由、美佐子のお母さんが死んで間もなく私たちが家族になった理由、私と美佐子の年がほんの数ヶ月しか違わないことの意味。私は醜くて汚いんだよ。美佐子はそう思ってるよ。私をひどく憎んでる。
今も許してない。ここにはそんな冷たいギスギスした空気しかない。あの頃とはまるで違っちゃった。ずっとずっとここにいるのが辛くて、高校の時逃げるように全寮制の学校を選んだ。でも一人になったら考える時間って余計なほど増えちゃうね。それも良くない考えばかり、おかしな考えが私をいっぱいにする。どんどん私自分がどんどん伊佐子の思う通りだよ。醜くて汚いものに思えてきて、私は醜くて汚い。それを人目にさらすのが怖い。気づかれたらどうしよう。いや、きっとみんな気づいてる。そういう目でいつも見られてる。あの目はそういう目だ。自分が自分であることが恥ずかしい。辛い。恐ろしい。憎い。やがて許せなくなった。許せなかった。私自身が吐き気がするほど許せない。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 私は自分を絶対に許さない。許すことなんかできない。私、自分の存在を消してしまおう。何度も何度も何度もそうした。真剣に考えこくってんの。想像よ想像、知的なお遊びじゃん。やがて許せなくなって、許せなかった。そんな私自身吐き気がするほど許せない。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 